要請になっているこの南スーダンへの自衛隊を派遣するこの行為、なんとしてもやめさせたい。そういう意味でも今度の東京10区福岡の補選、ここで市民と野党連合が本当に勝っていく、こういうことが実に大事なことになっていきます。そしてそれに続くこれからの総選挙でも市民と野党連合が本当に協議をして文字通りの民主主義、立憲主義を私たちの手で取り戻したい、こういう思いで私たちは連日頑張っています。今アピール実行委員会の皆さんが黄色いチラシをお配りし、また南スーダンへの派遣をやめてほしい、この署名のお願いを合わせてしております。どうかこのチラシをお読みください。これを読んでいただければ私たちの訴え分かっていただけます。そして署名にもぜひご協力いただいて、何としてもこの危険な内戦状態のこの南スーダンに絶対に自衛隊を送らない、このように私たち国民みんなで決意していきたいものです。ぜひ命や尊いこの尊い命、憲法9条のもとに一度も殺されなかった日本の人たちの命がまさに今自衛隊が南スーダンに送られることでこういう現実が出てきます。自衛隊は棺を持って出動するんだ、こういうことも耳に入ってきています。皆さんこんなことを絶対にさせてはなりません。どうかチラシをお取りいただき、署名にもご協力いただいて、私たちと一緒に声を上げていこうではありませんか。何としても大勢配信になるまで中のアピール実行委員会は頑張っていきたいと思いますので、引き続き皆さんの大きなご協力を心からお願いいたしまして、新婦人中西部会からの訴えとさせていただきます。ありがとうございました。はい、お願いします。まだ2時半だけど。はい、ありがとうございました。はい、中野北口ご通行中の皆さん、こんばんは。お疲れ様です。お仕事帰りの方、お疲れ様です。私たちは中野アピールと申します。去年の8月から1年2ヶ月、ここで毎月第1と第3の火曜日6時から7時、ここで喋らせていただいております。安倍政権安保法制に反対の私たちの声を少しでも多く皆さんにお届けしたいと思って頑張っています。このままいくと日本は戦争をする国になってしまいます。徴兵はしないと言っていますが、経済的な徴兵制はもうアメリカでも行われています。どんどん格差は広がり、そして生活が困窮すると停滞になっていく、そういうアメリカでは経済的な、徴兵がもうずっと続いています。日本でも生活格差が広がる一方です。学生たちは高い大学の月謝を払うためにアルバイトをしています。そして、借金を抱えて社会に出るときには100万300万の借金を抱えて世の中に出ます。そういう若者たち、本当に就職をしても大変貧しい方が多くいると聞いています。そういう方たちに戦争に行かないか、自衛隊に入らないかという徴兵勧誘がたくさん来るそうです。私の友達でも母子家庭で育った人ですが、自衛隊の勧誘はとても惹かれるものがあったと言います。貧しい格差の下の方にいる貧しい方たちは自衛隊に入れば給料ももらえる、資格も取れる、大学にも行かせてもらえる、そういうような
甘い言葉で戦争に行くようなことになっていくのです。私たちの子供も孫も誰も戦争に行かせたくない、人を殺させない、殺されない、そういうふうに思っています。ずっと戦争をしないで71年間来た日本です。それは憲法9条があったからだと思っています。憲法9条があるから私たちは戦争はできないんだと、そういうふうに言い続けて平和的な外交をしてきたから、この71年間平和に過ごしてこれました。その憲法の重みをもう一度ここで確認したいと思います。ぜひ皆さん、安保法制廃案廃止に向けて一緒に戦おうでは、すいませんすいません、Facebook 9条の会のぜひお願いします。ご通行中の皆さん、お騒がせします。安倍政権は選挙公約というものを守らない政治を行っています。安倍政権は2012年衆議院選挙で TPP 断固反対、原発のない世界、日本を目指す、このような公約をしました。しかし安倍政権はこの秋の臨時国会において国家主権を差し出し、国民生活のあらゆるものに悪影響を及ぼす TPP を推進しようとしています。 TPP は医療、食料、そういった労働、あらゆる国民生活に非常に悪影響を与えるものです。このようなものを選挙公約を経ないでどんどん決めていく、それが安倍政治です。集団的自衛権行使は憲法上許されない、これが歴代自民党政権の一貫した憲法解釈でした。内閣法制局長官は1954年4月6日の佐藤達夫元内閣法制局長官から2013年5月14日山本恒之元内閣法制局長官まで、全員集団的自衛権は憲法上許されないと言ってきました。そして歴代の自民党の首長たちは主義主張を超えて憲法の下では、日本国憲法の下では集団的自衛権が許されないと言ってきました。岸信介元首相も1960年2月10日、集団的自衛権は憲法上許されない、これは当然であると述べました。3月11日には海外派兵、これは許さない。4月20日、日米安保条約は個別的自衛権というものを前提にしている。そして何よりも岸信介元首相はアメリカのアイゼンハワー政権から出された日米安保条約の5条案、太平洋でどっちかが支配する領域において攻撃されたときにこれで共同で対処する。アイゼンハワー政権にこれをちゃんと突き返しているんです。中曽根康弘元首相も真空母発言はありましたが、1983年集団的自衛権参加は憲法が許さないと言いました。小泉純一郎元首相も2001年集団的自衛権が憲法上許されないというのは従来の憲法解釈であると述べています。そして2004年2月27日の参議院本会議において憲法について解釈の分かれることは正々堂々と憲法改正の議論をするのが筋であると述べ、6月18日には憲法を意図的に解釈で変えるようなことはあってはならない、こういった閣議決定も行っています。そして首相退任後の2015年
12月の文藝春秋のインタビューの中で、2015年6月4日の憲法審査会において、日本を代表する3人の憲法学者が全員憲法違反だといった時点で一拍を置かなくてはいけない。自民党推薦の長谷部康夫早稲田大学教授が憲法違反だと言ったのであれば、安全保障関連法はアウトである。なぜ安倍首相は強行したのか、このように述べました。そして小泉純一郎元首相を支えた自民党の防衛族のトップだった山崎拓元副総裁、憲法解釈で曲げてはならない、平和主義というものを守り抜かなければいけないと言いました。そして2015年6月4日の憲法審査会で民主党推薦ということで発言をした自民党の改憲派のブレーンだった小林節慶応大学名誉教授、憲法第9条2項、そして自衛隊憲法76条、これに反している、このように安全保障関連法に反対しました。安全保障関連法は日本の国を守るためのものではありません。小泉政権の時の2005年10月29日の2+2合意文書、日米の外務大臣、防衛大臣の4閣僚会合の文書、町村信孝前衆議院副議長が外務大臣として署名した文書にあるように、平時から有事まで米軍を切れ目なく支援することなんです。日本の国を守るためのものではありません。安倍政権はこのことを偽って安全保障環境を変化にし、憲法解釈の変更を正当化しました。しかし安全保障環境の変化を理由にして憲法解釈をねじ曲げるようなことは歴代自民党政権がやったこともないことであって、絶対に許されることではありません。安倍政権は必要最小限度の自衛権、集団的自衛権が認められるとしました。しかしこれは2004年1月26日、自民党幹事長だった安倍首相が秋山治元内閣法制局長官に否定されているんです。そして平和の党だった公明党の北見信明元副委員長、1986年3月5日の衆議院予算委員会、必要最小限度の自衛権とあるが、そこに集団的自衛権が入るようなひっくり返し解釈は将来可能かという質問をして、茂串隆元内閣法制局長官から必要最小限度を超える集団的自衛権などありえないと一蹴されているんです。そして安倍政権は1972年政府見解から集団的自衛権が認められる、こういった理屈を作りました。1972年10月14日の政府指導の結論は、集団的自衛権は憲法上許されない、こう書いてあるんです。2015年8月3日、横畠祐介内閣法制局長官は1972年政府見解を作った実務担当者の頭の中に集団的自衛権を認める考え方があったという国会答弁をしました。しかし当時第一部長だった角田礼二郎元内閣法制局長官はこれを否定しました。そして1972年当時内閣法制局長官だった吉国一郎さんは、憲法9条いかにどう読み込んで集団的自衛権を読み込むことができない、72年9月14日にこのように答えている。このように安倍政権の安全保障関連法というのは